背景です。今回はご質問をいただいていたお題、サプリメントではグルタチオンと NAC のどちらを飲むべきかについてリサーチしましたのでシェアしていきます。グルタチオンは抗酸化作用を持つ物質っていうことですが、これはグルタミン、グリシン、最後にシステインという主に3つのアミノ酸でできています。今回出てきた NAC ですが、これは N アセチルシステインのことで、要するに今言った3番目のシステインですね。それゆえに NAC はグルタチオンの前駆体と言われているわけです。グルタチオンは経口摂取すると消化酵素に分解されやすいので体内に取り込まれにくいことで知られています。だったら前駆体の NAC すなわちシステインを取って体内でのグルタチオンに変換した方が結果的にグルタチオンレベルが上がるんじゃないのかっていうのが争点なわけですね。一般的なグルタチオンだと吸収率が悪い分、大量に飲まなければ体内でのグルタチオンレベルが上がらないので効率が悪いっていうことになります。でも還元型だとまた話が違ってくるんですよ。多くの還元型グルタチオンにはグルタミン、グリシン、NAC といった合成に必要な成分が含まれています。要するに還元って一つ前の段階に戻すっていうことなので、グルタチオンの元を合わせた材料みたいな状態なわけですね。そうなると NAC 単体を取ってもグルタミンとかグリシン足りてないかもっていう人もいるので個人差が出てくるんですね。ということで結論としては、システイン自体に肝臓の解毒機能もあったり抗炎症、抗酸化作用があるので、これ単体で取ることでも十分健康効果を感じる人もいると思いますし、還元型のグルタチオンの方が全ての材料が揃っていて体感として作用を感じるっていう人もいるっていうことですね。またグルタチオンでいうとリポソーム型、点滴などより即効性を感じる形状のものもありますので、このあたりは予算とか体調によってベストなものを選ぶといいんじゃないかなと思います。あとメーカーによる成分量の違いもありますので、購入の際チェックしてみてください。またご質問などありましたらリサーチ後にシェアしますので、コメント欄に書いていただけたらと思います。ではまたね。